それではこんばんは、諸君。中学2年生、もうね、6回目の授業になりました。さあ、文字による、証明説明を一生懸命頑張ろうとしています。で、ここの文字によるその整数の性質の説明なんですが、これは入試問題にもバッチリ最近の傾向として出てきている問題です。ですので1学期の一つの大きな山になっておるので、これ軽々と乗り越えていきたいですね。大事なところなんで、僕らも一生懸命力入れて教えてますので、まずはひな型、このパターンを覚えちゃいましょう。どうやったらうまいこと説明ができるか、もうパターンがありますので覚えていただきたい。基本中の基本、偶数足す偶数、あるいはここに出てきているように奇数足す奇数、どちらでもいいです。まずは暗記してしまう、これはとっても大事なことね。ですので頑張ってほしいなと思います。まずはね、 MN を整数とすると、さあここ4つだけ挙げました。この式はさてどんなものを表しているのか、これが分からんといけないので、しっかりこれを表したものを確認をしましょう。まず 2N、 2×整数になってます。 N というのが単項式だけど 2×N 整数になってますね。ですからこれは偶数だっていうことが言えるわけですね。これは 2× 整数になってるじゃないですか。だから2の倍数っていうことだよね。つまりこれは偶数ですよということでありますね。偶数を表現しているんだ、これを理解してほしいですね。ではこれどうなんでしょう。ここの M プラス N は多項式ですが整数です。整数と整数足してるから小数なんか出てこないよね。2足す3が 5.5 とかなんないよね。なので整数なんです。だからここの 2×整数になっているこの部分、中身はどんな長い式があったとしても整数であれば偶数です。ここまでがそれに1を足しちゃってる、偶数に1を足しちゃってるわけですよね。これが偶数です。そしてそれに1を足しちゃってる、間違いなく奇数になるわけね。ですのでこれは奇数という表現でよろしいでしょう。ではこれ何ですか。3かける整数だから、これは3の倍数ね、3の倍数と言えてください。同様にしてこれ、まあ、引き算であってもとにかく整数が出てきてあれば7かける整数ですから7の倍数、こう言ってくれればいいんですね。さあそれでは基本中の基本をかけるようにしましょうね。奇数と奇数の和は偶数である、これが成り立つのを説明してくれ、こういう話です。だからまずは文字を決めます。どんな文字にするのかを確認します。M と N をとりあえず使いますか。 A と B、X と Y でも整数だって置いてあげれば何でも使えます。ですが、まあ、M と N を使ってみたいと思います。 M、N を整数とすると、これが1行目です。とすると、これは1行目はもし私は MN を整数としたならば、置いたならばっていう意味なんですよ。そしたらこうやって偶数あるいは奇数は表現できるじゃないですかっていうのを2行目に言ってあげるんです。奇数です今日ね。2つの奇数は2m プラス1、プラスでちょっと表現します。2n プラス1と表すことができると言ってあげてください。もしこうだったらこうなりますよ、こう表すことが可能ですよと言ってあげるんです。そしてそれを使います。それらの和は、それらの和は足したらどうなりますか。これ多項式なんで、ちょっとこの和の時にカッコをつけてあげると良いと思います。
これ開けると 2N プラス 2N プラス 1 たす1ですから2出てきますよね。そしたらこれは2でくくることができるんです。ここ気をつけてね、1になるのね。かけたら上の式になる、分配してかけたら上の式になるのよ。なので1になります。ということは 2× 長くても整数だって、整数と整数を足してそれに1を足して 4.5 とか出てこないよね。だから 2× 整数なんでもう偶数ですよっていうことを言っちゃうんです。 m プラス n プラス1は整数だから、整数だから 2m プラス n プラス1は偶数で、さあ最後の行に入ります。したがって書いてあることと同じことを結論付ければいいですね。奇数と奇数の和は偶数である。奇数と奇数の和は偶数である。やりました。パフパフパフ。なんだけど、こんな簡単そうにやってるけど、やっぱり覚えないと、自分で書いていかないとダメなので、ぜひ書いてね。これね、うわーやだよ、長ったらしくてやだよって言ってるとずっとこれになっちゃうからね。そして2年生は、まあ、この後計算出てくるけど、結構この説明とか証明とか論理的な問題が2年生多いんです。ぜひ頑張ってください。逆に計算が弱い人、こういうところで頑張ればいいじゃないですかね。ではまた頑張りましょう。